はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。秋広様、涼子様、海老名の珍味様、ワイドスノー様、マサル様、外周一色様、雄平様、浅香大輝様、マカロン2020様、ご支援ありがとうございました。ありがたく頂戴して、政治活動資金と河野太郎裁判費用に充てさせていただきたいと思います。何度もご支援いただき、誠に恐縮であります。ありがとうございました。自分の有識者会議で中国国営電力会社のロゴ入り資料を使ったことを国会で詰められた河野太郎、国会で詰められてしまいました。全く無関係の企業のロゴが資料についているが問題ないと答弁、世論です。全く無関係とは称し、スパイ防止を早論点ずらして逃げようとしてますな。高圧的な態度でごまかそうとしている。スパイってもう完全にバレとるよ。中国の資料を使っている時点でアウト野郎。秘書に中国人雇ってたバカ自民議員もいるし、売国奴だらけ。中国企業が政府に入り込んでいることが問題なんだよ。外国が作成した資料で政策が左右されることが大問題。完全に売国だろ。河野と大林を何らかの罪に問えないの？河野一郎から続く戦後の名門がついえる瞬間だなぁって、ついに国会で詰められてざまぁって感じなんですけど、政治なんだから問題ないっていうのは我々有権者が判断することですよね。やらかした側の河野が言っていいセリフではないですよ、俺。刑事裁判でね、被告がね、やったが問題ないって言ったら、一度、はてなってなるよね。裁判官、それ判断するの俺だしって、毒づくよね。そんなこともわからない河野太郎って、バカですね。ネットの反応は圧倒的に有罪って判断されておりました。裁判と違って政治なんだから、有権者がダメって言えばダメなんですよ。河野太郎は中共の犬、みんなで言えば怖くないと。私は河野一族は中共の犬って書いて、訴えられておりますけれども、ダメっつったらダメなんですよ。政治家なんだからさ。あと内容さ、内閣府も、内容は問題ないなって言ってましたけれども、単なる数字、データの数字であってもですね、それが本当に、そうなのか、真実の数字、書いてあんの？なんせ中国企業が作ったやつだよ。っていうのも、疑わしいですよね。なんかグラフとかさ、あってもさ、これって本当なの？だって中国企業が調べたやつだよねってなりますよね。だから河野太郎が問題ないって言い切るのはおかしいんだって話ですよね。犯人が問題ないって言ってたら、ふざけんなってなりますもんね。入管発表、昨年の難民申請者は 13,823 人で過去最多。2022年の3,800 人から3倍以上増加。難民申請、複数回申請者は1661人 12%。 1位スリランカ3778人、7倍増、たった1年で、2位トルコ2408人、5倍増。3位パキスタン1062人、4倍増、4位インド934人、5倍増。5位カンボジア888人、5倍増、世論です。2位のトルコはほぼ川口クルドだろうな。スリランカは国が破綻したから逃げてきてますな。そっか、スリランカって破綻してんのか、国が破綻したのか。完全に悪用されてるとしか思えない。戦争中でもない国から難民ってなんだよ。観光ビザで入国する難民って、なんで飛行機に乗って難民が来るんだよ。そこがおかしいだろうと。NHK 難民推しドラマ優しい猫は1位のスリランカ人でした。国が破綻しているという。2位トルコ人2408人はほとんど川口クルドでしょうね。川口にはクルド人が推定で 2,3000 人いるって数字も合ってるしね。日本人死ねって言いながら難民認定してくれて
ずーずーしいったらありゃしねえよ。ずーずーしいったら、トルコ国籍もらってトルコ政府に保護してもらいながらよ、トルコのパスポートで日本に来て決してトルコ人に合わせないっていうか、世界中どこでも合わせないからどこでもトラブルになってんですよね、クルド人ってね。堅くなに自分らの生活っていうか風習っていうか文化を守って合わせないから、合に入って合に従わないからどこでもトラブル。昨年は303人が難民として認められたそうであります。最多はタリバンが首都を制圧したアフガニスタン人237人で全体の8割を占めると。最近そんなことがあったのか。タリバンってアフガニスタンを支配してませんでしたっけ。再奪還ってことなのかな。ロシア攻撃で逃げてきたウクライナ人は現在までに647人が認められている模様であります。個人的に私難民認定に反対です。なんで日本人がね、親戚でも何でもねえ外国人をかわいそうだからって特別扱いしてやらなければならないのか。その外国人がいくら困っていようが日本人には何の関係もないことですね。かわいそうだねとは思いますけれども、アフガンだってウクライナだって困窮したね、日本人を難民として保護してくれんのかって話。日本人が難民ってなる可能性はですね、世界一低いんだから。日本だけ一方的に情けをかけてやる構図になってて不公平極まりないですね。なので個人的にはですね、一切の難民認定に反対。すげえ困ってんだな、かわいそうだなって言ってやるだけで、難民認定して保護してやる必要一切ない。鬼畜、人でなし、何とでも罵れって話だよね。私は言い人ぶることをやめた人間ですんで、罵られたって、外国人にかける情けはねえだわって、言うだけ、親戚でもねえんだから。小林製薬の紅麹サプリを3年間服用していた方が亡くなっていた。まあ死因は車にひかれたとかじゃないよな、まさか。謹んでお悔やみ申し上げます。紅麹が原因で入院中の方が現在26人になってしまいました。世論です。健康食品で死ぬのか、恐ろしい。健康のためなら死んでもいいを体現している。うわ、死人が出たのか。早く健康になりたい。このまま原因も分からず亡くなっていった人数がどれだけいるか分からんな。本人が亡くなってて飲んでたかどうかわからないケースも考えられる。ジェネリックでも薬品出るしな。処方箋がないからガブ飲みしてたかも。腎臓が悪い人がですね、もともと腎臓が悪い人がですね、紅麹のせいでこうなった。領収書はないが胃が覚えている。で、無数に賠償請求を起こされる可能性も出てきましたね、小林製薬ね。さらに小林製薬、紅麹をどの企業に納品したかは非公表とさせていただきます。52社に提供していったことは分かってて、気分はイカの塩からはですね、全品自主回収開始しております。世論です。それはおかしいだろ。これはもう食品テロ、人死んでんのにアホすぎ。消費者が危険な目に遭う反社会的企業、何そのロシアンルーレット的なのは。小林製薬による無差別殺人テロが継続中。人の命より企業との関係を重視。混乱生むだけだろ、無能かよ。開示しないとダメだろ、死者まで出してだんまりが。人命より取引先って許されるのか、こんなことが。人命より取引先って、こんなことされたらですね、紅麹使ってたとこも言い出しにくくなっちゃうでしょ、今さらね。経営陣は能なしなのかな。ネーミングセンスは評価すけどさ、今の小林製薬に、名前つけるとしたら、なんだろうね。今の小林製薬に名前をつけるとしたら、小林製薬じゃなくて、いち早く自主回収に動いた気分は危機管理能力高いですな。ちょっと感心してしまいます。今までより格段に厳しい永住資格取り消し法案国会提出。故意に税や保険保険料も税か、を払わなかった場合取り消す。懲役刑を受けた場合取り消す。執行猶予がついても1年以下の経済でも取り消す。在留カード不携帯など入管法違反で取り消す。東京新聞、送還に怯えながら暮らせというのか、ギャオーンと
吠えておりました。世論です。税金払わないなら規制だもんな。強制って言えば何でも OK じゃないんで、むしろ今まで野放しだったのがおかしい。そもそも犯罪者や払わないやつと強制する意味あんの？義務である。税金払わないなら強制じゃないだろ。かわいそうだと思うならお前らが税金払ってやれよ。いや、犯罪者は受け入れちゃダメだろと。これで実際に取り消す例が出てきたら、その時また大騒ぎするんでしょうね。大騒ぎ。裁判を起こして得意の外国人記者クラブで記者会見して最高裁まで頑張んでしょうね。そうならないようにですね、もう訴えられる前にさっと送還しちまう。本人がいない。気づいた時には本人がいないっていうのが望まれますね。バカで無能な自公政権、それできんのかなって、ちょっとがっかりしてますけれども、外国人が必ず犯罪を犯す前提で記事書いてる東京新聞が一番差別主義者なんでね。他にもですね、納税をうっかり忘れることもあるだろう、ギャオーンって書いてますけれども、故意に滞納って判断されたって話で、一回だけのうっかりだったらそうならないんじゃないの？そんな会社だったらですね、そいつの税金東京新聞が払ってやればいいんじゃないの？家にも住まわしてやれって話。その他のニュース、沈黙を守っていた。大谷翔平が記者会見、水原が勝手に送金した、何も知らなかった。水原通訳は大谷、翔平、字間違っちゃったの口座番号とパスワードを知ってた、あるいは盗み見たってことになりますかね。私は信じます。信じる、信じるぞ。関係してない。だって大谷ギャンブルで金増やす必要ねえんだもん。同僚の奥さんにポーンとポルシェくれちゃうような人が金欲しさにギャンブルします？ちょっとおかしいもんね。あちこちで募金の猫ババが発覚した。日テレ24時間テレビ、今年の夏もやりますと発表。もうやめろバカ、次はうまくやるぞってことか。出演者にギャラ払うチャリティー番組って、スポンサー吊るし上げるべき。誰も責任取らなくて草など非難合々でした。何十年やってもね、愛は地球を救わないっていうことを分かりきってんだから、もうやめろって。赤い羽募金もですね、日本ユニセフアグネスの方ね、もうログなもんじゃねえってバレてんだからさ。私路上で募金集めてんの全て怪しいとこだっていう偏見を持ってます。そしてその偏見は事実って思ってんで、一切募金はいたしません。路上での募金。池袋の本番風俗店、老友摘発。経営者も上も中国人で、日本語全く話せないため自然に客も中国人だけ。まるで中国人専用風俗店になっていたようであります。ただしですね、中国語は話せる日本人などは利用できた。坂東忠信さんとかは利用できんだろうな。人は元警視庁の通訳官、警察官なんですけど、ある日突然上司にですね、お前中国語を覚えろって命令されちゃって、もういやいや中国語を覚えさせられたらしいんですよ。中国人犯罪者が異常に多かったらね。料金は本番あり60分1万円だった模様であります。これが高いか安いか、私は風俗行ったことがないんで分かりません。同様の店は都内に20カ所以上あるみたいであります。全くの個人的意見なんですけど、金持ってる中国人に日本人の情が変われるのはなんか尺に触んで、これはこれでね、中国人を隔離するって意味でありなんではないか。もちろん異論は認めます。講談社フラッシュ調べ、40歳から69歳の女性に聞きました。あなたの嫌いなコメンテーターは誰？1位アンミカぶっちぎり、2位長嶋一茂、3位橋本徹、4位玉川徹、5位立川志らく。テレビないんでこの人ら何喋ってんだか喋ってるとこ見たことないんで感想は特にありません。アンミカはですね、なんかポスト和田アキ子を枠を狙ってたみたいなんですけど失敗したようですね。女性、中高年女性に嫌われたらもうお先真っ暗だな、テレビとしてはな。フジテレビ原田葵アナウンサー23歳、何とぞを何卒と呼んでしまい炎上。最終学歴は法政大学社会学部メディア社会学科。獣医学部と違って一体何を教えてくるのか私全然想像できないですけど、一体何を教えるの4年間も。獣医学部だったら何を教えるか他の方にも、あれでしょ、想像つくでしょ。メディア学科
メディア学科って一体何をしてるの？わかんない。読み間違いで私も読み間違いでは私も人語に落ちないんであんまり偉そうなこと言えねえな。私の場合はですね、何年も何年も間違った呼び方で覚えていて平気でそれ使っちゃっててなんてことが多々あります。参ったな。読み仮名ついてる本読むしかねえのかな。大人向け読み仮名付きの本とかねえの。それがいいな。自分の勘違い正せるしさなんて思っております。というわけでメール等員になってください。チャンネル登録もよろしくお願いします。ズーズーしいですけれどもよろしくお願いします。デトックスジャパン。